はい、皆さんこんにちは。今日は3月から始めましたスノ AI クリエイタークラブというのが、先日から AI ミュージッククリエイターズジャパンという名前に改名しました。それはなぜかというと、スノ AI だけじゃなくってユーディオというような新しい AI も出てきて、どちらも甲乙つけがたいような人気が出てきましたので、どちらにも対応していこうということで改名をしたわけです。今現在このクリエイターズメンバーは約30人ぐらいいまして、毎日毎日たくさんの AI 作曲プラス動画、これを作っていただいて、僕の YouTube チャンネル、これで紹介していこうというような企画です。なぜなら、せっかく素敵な動画を作ってくれてもですね、なかなか YouTube というのは難しくって、たくさんの人に見てもらうということがとても課題になっています。そこで僕の方では1万人のチャンネル登録者がいますので、そちらの方でご紹介させていただいたら、今のペースでは1日で約100人ぐらいの人が見てもらえるようなパターンになってきています。まだまだ僕のチャンネルも大したことはないですので、そのような状況なんですけれども、1ヶ月2ヶ月経っても10人20人しか見ていただけない YouTube チャンネルというのはたくさんあります。せっかくいい楽曲を作ってくれたのに日の目を見ないということはとても残念なことですので、それを解消しつつ、いろんなノウハウとかもお伝えしながら YouTube 動画を預かったらですね、それを僕は最初から最後まで聞いてチェックポイントというのを出してですね、アドバイスのできることは僕の独断と偏見ではありますけれども、今日までスタジオ運営をしている僕のノウハウをお伝えしながら、テクニックの向上も図っていただいています。ですから、そういうアドバイスされることが嫌いだとかいうような人は、このグループには向きません。条件としましては、どんなに初心者でも構いません。いわゆる楽曲を最初から一応フィニッシュ、レベルは問いませんけれども、曲として作っていただいて、そして動画を作っていただいた作品に対しては、そんなに敷居を高くして審査をしたりしていません。審査よりも僕としてはアドバイスという形で、こんな風にやってみたらどうかとかですね。まあ、楽曲というのはスノ AI やユーディオで作るので、一応合格点な楽曲ができることはもう分かっています。ですから僕は AI 限定の曲だけを扱わさせていただいているわけです。DTM で作った歌だとかいうことになってくると、例えば改善点が見つかったとしても、すぐに対処ってできないですよね。どうしても上手になっていただいたり、改善していただくのには日にちがかかってしまいます。そして皆さんにも一人一人の能力というのがありますので、その無理を言ったところでどうにもなりませんから、AI 限定としているのはそういう理由です。今日は動画を見終わっていただいた後にはですね、約2ヶ月で150曲ぐらい YouTube に上げています。僕の方ではデータベースソフトを開発しまして、それを全部管理してですね、YouTube のカウント数によって収益化の 10% を還元するというようなシステムを作っていますので、これ手計算でするわけにはいかないわけです。ですから、コンピュータープログラムで処理をしていますので、管理しているデータを皆さんが見やすいような表計算にして公開しています。概要欄からアクセスしていただくと、皆さんがどんな曲を作っているか、どんな動画を作っているかということがとてもよくわかるようになっています。もちろん皆さんの技量はまちまちです。でもとっても動画などもうまく作られていて、
僕もびっくりしているような状態です。みんな日々テクニックが向上していっていい動画ができているように僕は感じています。そんなこんなで今約30人のメンバーで毎日ほどに出してくれる人もまた1週間に1回とか2週間に1回というそういう方もいろいろおられるんですけれども、皆さん無理のないところでですね、頑張っていただいて、たくさんの人に自分の作った音楽そして動画を閲覧していただいて知ってもらうと、そういうようなやり方をしています。もちろん僕の YouTube チャンネルにアップするんですけれども、ご自分のチャンネルにもアップしてもらっていいわけです。自分のチャンネルを持っている方にはすべてそこからリンクできるようにしていますし、 YouTube AI もその仕組みが浸透してきてですね、僕の動画を見たら次の動画にそのメンバーの動画が出やすいような形にだんだんなってきています。そりゃ150曲もアップしてくるんですから、 AI の方でも関連動画として取り扱ってもらえるようになりつつあるわけです。ですから今までは音楽は作ったこともない、でも AI 作曲をやってみたらなかなかいい曲ができたな、そういう方はですね、あとは1枚画ででもいいですので、動画というのを作っていただいて、僕の Facebook メッセンジャーに送っていただいて、歌詞そしてどういう目的で作ったのか、そしてサムネイルに使ってほしいと思ってくれている画像などを送っていただいて、そして僕がそれを精査してアップロードするというようなやり方をやっています。やり取りはギガファイル便などを使ってやり取りをしています。皆さんもせっかくいい曲と動画ができたのに、なかなか YouTube の伸びが悪いというような方がいましたら、ぜひよかったら僕のチャンネルの方でもご紹介していきますし、そして皆さんと情報交換できるような Facebook グループも作っています。 Facebook グループというのはこんなような形でですね、運営していまして、入会とかそういうような難しいことは一切なくですね、いつでも入って覗いていただけるようにしています。そちらの方の URL、そんなものも概要欄にも貼っておきますので、興味関心があられる方はご相談のメッセージを入れていただいたら対応していきたいと思います。今日は2ヶ月経った AI ミュージッククリエイターズジャパン、この紹介とメンバーの楽曲、これを皆さんにもお届けしようと思ってこの動画を撮りました。ぜひ初心者の人も僕もできるなと思いましたら、 YouTube のコメント欄もしくは Facebook のメッセンジャーやグループのコメント欄にその旨をお伝えいただきましたら対応していきたいと思います。それでは楽しく AI 作曲を勉強していきましょう。またねー。